内川は東京都大田区を流れる河川、二級水系の本流である、全長 1.55km、流域面積3.25平方 km。東京都大田区中央、大森西の JR 東海道本線強化、大森学園高等学校前を流れて、京浜運河、東京湾に注ぐ。もともとは北まご付近を水源とした天然の小川であった。現在では、 東海道本線より上流は暗挙化し下水道の幹線とされ下流が河川法上の指定区間となっているそのため大雨が降ると下水が流れ出て悪臭がひどいが通常動機は抜擢装置や微生物養生により水質が若干ではあるが改善してきているかつては六号用水の流れの一部が大森第八中学校付近で合流していたり ドン川の分流が合流していたが、現在は合流する流れもなく、通常時の海峡部分の水は、潮の看板による海水、寄水がほとんどを占めており、海峡の最上流部でも潮が引いている時には、川底の泥に、寄水性の山東砂ガニ、黒弁イガニ、ケフサイソガニを見ることができる。また、マハゼやボラも多く、夏には多くの釣り人が見られる。 エイなど多くの海洋性の魚類も揚げ潮どきには、遡上している。2007年4月に、ウォーターフロント事業として、川口付近に、大森ふるさとの浜辺公園が開園した。また、一部海虚部の流れに沿って、散歩道が作られている。ありがとうございます。